どうも皆さん、ガンプラ作ってますか？ガンダム大好きガキオでございます。さて今回はガンプラレビュー動画、ガンダムブレイカーバトロームよりハイグレード144/1ガンダムパーフェクトストライクフリーダムをレビューしていきたいと思います。ガンダムパーフェクトストライクフリーダム、すんげえ名前してますよね。こちらはですね、ガンダムブレイカーバトロームにて宮間さなが使用するストライクフリーダムベースのカスタム機体ということなんですが、素体はストフリだと。でもカラーリングとか武装とかはパーフェクトストライクガンダムの要素が入っているという夢のような機体なんですね。そんなわけでガンダムパーフェクトストライクフリーダムを組んでいく。さあそれではランナーチェックしていきましょう。まずこちらの A-1 と A-2、 こちらはストライクフリーダムのランナーそのまま流用となっております。ほんでこちらが新規ランナーですね。 B-1 と B-2、 こちらの2つのランナーは新規ランナーとなっております。続いて C ランナー、こちらはストライクフリーダムのランナーです。そして D-1、 D-2、 さらに E-1、 E-2、 こちらのランナーは全てストライクフリーダムのランナーとなっております。そしてこちらの F ランナーが新規ランナーですね。武装などがついております。その他ビームサーベルなどのクリアパーツ、ポリキャップ、リード線、そしてシールが付属します。このクリアパーツはインフィニットジャスティスの流用となっております。こう見るとなかなかランナーの数は多いですね。使わない余剰パーツなどもあるかとは思いますが、それではパチパチと組んでいってみましょう。この部分は飛ばします。はい、そんなわけで完成しました。ガンダムブレイカーバトロングよりハイグレード144/1ガンダムパーフェクトストライクフリーダムです。やっぱりね、ベースとなる機体が HGCE のストライクフリーダムということもあって、全体的なフォルム、シルエットがとてもシュッとしてますよね。面白いですよね。カラーリングはパーフェクトストライクなんですけれども、パーツ自体はストライクフリーダムと、これはよく考えられたデザインなのかなと思います。はい、後ろから見るとね、こんな感じなんですけれども、めちゃくちゃボリューミーなバックパックとなっております。ですね、要所要所ストライクフリーダムのこのレールガンとかドラグーンとか使っているんですが、新規パーツで構成されていて、とてもボリュームのあるバックパックとなっております。さあでは素体の稼働を見ていきましょう。元となるストライクフリーダムがね、もともと出来がいいんで、かなり稼働はよろしいのではないでしょうか。頭部はちょっと干渉があって、動かしづらいとこもありますが、まあまあ問題ないでしょう。脇のところはね、ちょっとがっつり合わせ目が出る感じなんですね、頭部は。続いて腕部です。腕部はね、前後に結構自由が利く稼働になっておりまして、腕自体もいいですね。かなり肘も曲げることができますが、この部分ね、このパーツ、ガキオだけかな、結構取れやすいんですよね、ここがね。皆さん持ってらっしゃる方、ここどうですか？ガキオ結構取れやすいんですよね、このパーツね。で、右肩にコンボウェポンポット、そして左肩にロケットアンカーがついていると。この部分はね、着脱可能でございます。で、ここにリード線つけてビューンって伸ばすことが可能ですんで、この辺開きます。続いて胴体です。胴体は文句なしでございます。一周ぐるりと回って、前後にも若干倒すことができまして、結構自由度が高い胴体部分となっております。続いて脚部です。脚部も、最新とは言えないですけれども、比較的ね、新しいフォーマットなんで、基本的にとても動きます。いいですね。足先の部分ですが、若干折り曲げることが可能となっております。この辺はストフリと変わんないですね。はい、ご覧のように全体的にスマートな仕上がりとなっております。とてもスタイリッシュで動かしやすいキットなのかなという感想です。では続いてバックパック見ていきましょう。いや、ほんとでかいですよね。大きな翼がね、4枚ついております。この下の部分はエールストライクっぽい感じのこのボールジョイントでね、装着されているんですが、ここは前後に結構グリグリと動きますね。ほんでこの主翼の部分なんですけれども、ここもね、かなりの角度がつきます。ぐるりと1回転回りますし、結構上下に角度をつけることができます。で、このレールガンの付け根の部分もボールジョイントになっておりまして、このようにね、前に向けて、射撃形態を取ると、こんな感じですね。はい、この部分はストライクフリーダムの流用となっております。クシフィアス、めちゃくちゃ言いづらい。で、この赤の部分、全部で8機のドラグーンがついているんですが、これは全部着脱可能となっております。これもストライクフリーダムと一緒で一つのパーツで構成されております。ほんで装着させるとこんくらいのね、ボリュームになるんですよ。なので箱に戻すときは結構大変そうですね。いちいちバックパックを分離させてしまわなきゃないのかなっていう感じですね。続いて武装です。まずはこちら、シュベルトゲベールレーザー体感筒ですね。かっこいいですね。これはですね、基本
本モナカ割りになっておりまして、2つのパーツで構成されているんですが、付属するビームの刃をつけることができます。こんな感じですね。いいんじゃないですか。かっこいいですね。続いてこちらランチャーですね。アグニね、パッと見ちょっと剣っぽくも見えるんですが、基本は銃でございます。これもモナカ割りなんですが、赤の部分は別パーツで構成されております。で、この2つの武器は合体させることができます。いいですね。武器の合体は男のロマン。こんな感じになります。こうするとですね、でっかい体剣のように使うことができまして、でひっくり返すとロングライフルになりますよっていう素敵武装なんですね。よく考えられたデザインだこれ。なお、この2つの武装はこの羽の部分に喧嘩させることが可能となっております。その他ストライクフリーダムと同じようにクリアパーツのビームシールドが付属します。はい、このようにね、ビームシールドは装備させることが可能です。あとね、短いビームの刃がつくんですが、これはですね、サワンのこの部分に装着することが可能となっております。ビームブレードリヒトファングっていうね、かっこいい名前がついておりますよこれ。ほんで余剰パーツでこのシュペールラケルタつくんですけども、付属するビームの刃がね、合わねえんだこれ。これじゃねえっていうね。あと右左両方の平手もつきます。両方つくのいいっすね。いいですね。この両手に武器を持たせることによって、かなり迫力あるポーズを取らせることが可能となっております。武器を合体させて両手持ちさせるのもなかなか映えるのではないでしょうか。これランチャーモードです。体験状態だとちょっと保持力がすごく怖い感じしますね。ちょっとプラプラしますねこれね。もうちょっと腕が前に来ればね、両手持ち体験できるんですけど、なかなか届かない感じはありますよね。まあでもかっこいいんじゃないですかねこれもね。いや、いいですね。ガンダムパーフェクトストライクフリーダム、武装も豊富で見栄えも良くて、とても遊びごたえ抜群のキットなのではないでしょうか。はい、というわけで今回はガンプラレビュー動画、ガンダムブレイカーバトローグよりハイグレード144分の1、ガンダムパーフェクトストライクフリーダムのパチ組レビューをお届けしてまいりました。いや、本当シンプルにとてもかっこいいキットなのかなと思います。ベースとなってるストライクフリーダムガンダムの出来がまあいいんで、稼働に関してはとても申し分ないですし、色分けもバッチリ再現されておりますし、さらにシュベルトゲベルとかアグニとかバックパックのレールガンだとかドラグーンだとか、全体的にすごくボリュームのあるそんなガンプラなのかなと思います。ただちょっとね、ストフリーの頭身がねちょっと高いんですよね。なのでヘリオスとかと並べると若干おや微妙に頭身が違うぞと、もしかしたら違和感をね感じる方も中にはいるかもしれませんが、まあそこは好みでしょう。画卿的にはクッソイケメンなキットなのかなと思います。また今後もバトロング系キットもレビューしますので、そちらも見ていただければ幸いです。今回は以上となります。また次回の動画もご覧ください。画卿でした。